はい、いかがでしたでしょうか。実際のリアルな肉バギーのラリーが見たいなということで動画を作ってみました。ラジコンの世界ではこのようなフォルムのバギーってたくさん見かけるんですけど、実写の世界になるともう今このようなフォルムのバギーって見ないんですよね。逆にラジコンの真似をしてなんか作ったっていうのはあるんですけど、本当にこのバギーカーみたいなのが、レースで競い合うみたいなのは本当見なくなったなということで、ちょっとそういうのが悲しいなと思って、実際の肉バギーがレースがあったらこんな感じなんじゃないかなっていうのを作ってみました。はい。で、そのリアルさを再現するためにこだわったポイントがいくつかありますので、それを紹介していきたいと思います。はい。で、まず1つ目はドライバーですね。こちらタミヤのオフロードドライバーというのを使っています。デューンバギーとかについているやつですね。で、そのままだとヘルメットの形がちょっと古いので、このダイソーの樹脂粘土を使ってヘルメットにインカムをつけて今風なフォルムにしていきたいと思います。はい、こんな感じです。ドライバー人形はそのままだと入らないので少し切って小さくしています。あと余った粘土でシートの部分を作ってそれを取り付けていきます。そして色を塗るとこんな感じです。今風なドライバースーツのデザインにしてみました。で、ヘルメットもさらにデカールをちょっと貼りまして、車に乗せるとこんな感じでリアルに見えるかと思います。ファイティングバギーのオリジナルの人形のままだとこんな感じ。
立体感が増してよりリアルになりましたよね。そしてお次はタイヤへのこだわりです。タイヤは今回 BBX のタイヤを履かせています。砂漠で走らせようと思っていたので、このシャーシターボスコーピオンなんですけども、ターボスコーピオンに標準でついていたタイヤよりももうちょっと大きなタイヤの方が砂漠で走らせるには走破性が上がるんじゃないかなと思って BBX のタイヤを履かせています。ただし BBX のフロントタイヤは六角ハブに取り付けるタイプなので、ターボスコーピオンのシャーシでは通常の丸穴なので、その差を埋めてあげる必要があります。で、フロントを六角ホイールハブ化するにあたっては、こちらのタミヤニックバギー用フロント六角ホイールハブブラックを使っています。で、このまま使ってもよかったんですけども、目立たなくするために外側のボールベアリングはこのようにパテで無理やり固定してシルバーに塗っています。なので強度的に不安でしたが、テスト走行で走らせてみて大丈夫そうだったので本番に持っていきました。なお背中に取り付けているスペアタイヤは本来のターボスコーピオンのもので、アルミ箔を貼り付けて色をシルバーにしています。なのでダメだったら強度的にこちらを使えばいいかなと思っていました。で、お次はマフラーから出るアフターファイヤーについてです。こちらは手品のマジックで使うファイヤーコットンというのを使っています。ファイヤーコットンをマフラーの中に入れておき、スイッチを押すと中に入っているニクロム線が加熱して発火するような仕組みとなっています。以前アグリオスで作ったアフターファイヤーシステムを小型軽量化して装備したものになります。小型化するにあたってかなり小さい部品を作らねばならず苦労しました。また火はそのまま着火すると砲台のように炎を吹き出してしまうので、一旦出口のところでファイヤーコットンがつっかえて燃えるようにすることによって自然なアフターファイヤーを再現しています。今赤く光っているものがリレースイッチというもので、送信機から信号を送るとこちらが青く光ってニクロム線の回路に電源が入ってファイヤーが着火するようになっています。カットモデルで見ると分かりやすいですかね。そして最後に紹介するのはこちらのラリーのチェックポイントです。広大な砂漠の中でコースを作るにあたって分かりやすいチェックポイントが必要かなと思って作りました。こちらを作るのに使用したのはこちらのダイソーで売っているカイトになります。それをそのままの大きさを利用しています。まずカイトのいらない部分、この部分とこの部分を切ります。次にこちらの園芸用の支柱とシート押さえ棒で枠を作っていきます。カイトの中に入っているこの部分の骨は折ってしまって邪魔になるので取り外しておきます。そうすると先っぽから支柱を入れてあげて全部通すとこんな感じになります。中には竹ひごが残っている状態ですが、先ほど折って一番細いところは穴を確保しているのでこうやって通るようになります。これを2つ作ってラリーゲートの完成です。実際取り付けるときには支柱と反対側のところを先ほどのシート押さえ棒で地面に固定して設置します。あと最後にもう一つ言ってなかったですが、このバギーよく見ると透明なパネルが取り付けてあります。バギーなのにこんなものがついているのはおかしいかとお思いかと思いますが、よくよく考えてみると200キロ以上出る砂地の中で走ると砂煙をもろに浴びてしまうので、こういった透明なパネルがあった方がドライバーは安心して運転できるのではないかなと思い設置しました。そんな私のリアル肉バギーの妄想を集結して作ったこのバギー、いかがでしたでしょうか。皆さんにも実車の世界でこのようなバギーがレースを展開する姿が見てみたいなと思ってもらえれば幸いです。それではここまでご視聴いただきましてありがとうございました。また次の動画でお会いしましょう。バイバイ、アリティシでした。